はい、プレイしていきたいと思います。セブンデイズトゥーダイ。というわけで、前回死んだところからの再開だね。やっていきましょうか。で、どうしよっかな。ちょっとね、これ、一回、これ何？一回、もうアイテム移動しちゃおっか。前回こっちで死んじゃったんですよ。すぐそばだな。寄ってくか。寄ってこう。ただ犬がいる可能性があるから怖いよね。で、このゲームの必勝法とか言ってたやつは、何？今回やります。今回やります。前回その必勝法があれば俺は死なずに済んでいたので、今回やります。で、そのためにはちょっとアックスが必要かな。これじゃないな。これだ。どうしようかな。どっから降りれるの、ここ。結局こっちまで回ってくる感じ。あれ？なんか右上見て。アドバンスドスピアってもう書いてあるわ、ちゃんと。もしかしてさ、普通に、あれ進んでた？お店の次。進んでたかもしんないな。右上普通にスピア作れて前回書いてあったのかな？俺めっちゃドヤ顔でこれじゃねえとか言ってたけどさ、右上にがっつりスピア作れとか書いてあったやつ、超恥ずかしくない？ というわけで、スピア作ろう。よし。それでもスピア作ったから出てきたのかな、これ。そんなことないよね、多分ね。で、その前にこれですよ。これ初心に戻ってこれですよ。これがあればいけるんだって。これだよ、これ。ベッドも本当は置きながらやりたいけどな。回収しちゃったらベッドの位置変わっちゃうからね。ベッド以外でこのベッドのレスティングができるやつなんかないかな。探さないとね。ネタバレダメだからね。ネタバレダメだから。俺は頑張って見つけるから。ないかもしれないけど。それも含め、自分で頑張るんで。そういう模索する作業が楽しいんでね。カバンを回収しに行きたいけども、これ。2個じゃ足りないな。犬がいたら嫌だよね。結局拾ったお薬もさ、貴重なお薬も犬に使っちゃったし、そのくせ死んだし。ダサいわ。バイカーがいっぱい。危ねえ。危ねえ。俺があいつみたいになるとこだった、俺が。ふふふ。
びっくりした。目の前でゾンビが爆散してったわ。マジやべえ。マジやべえ。びっくりした。そうなんですよ。ここ地雷原なんですよ。ああ。やーば。やば。ありがとう。あのゾンビが今あそこ歩いてなかった。俺が絶対ここ歩いてたわ。気づかなかったと思う。犬いるかな。犬いるかな。犬いないかな。カバン残ってるよね。間違ってこれ。あれ。違う方を選んだらアウトだよね。ちょっと無理やりだけど。Where A。やっぱりなんか広いすぎた。OKOK。これでいい。これで、もう出よう。ここ出よう。犬に出会うのはごめんだ。安全に安全に。ドカーンっつったりしてね。安全に安全にっつってドカーンって。もう、ありそうで怖いわ、このゲーム。怖い怖い。花も返してできる？サプライか。このバージョンのサプライ回収できるもんならサプライ回収したいけど。あの方角やばくね？ああ、もしかしたらこのまま抜けててくれれば。ちょうど俺が向かう先にあるかもしれないね。ちょうどいいところに行っててくれればいいんだけど。お、雪山に落ちてるんじゃない？これ。もしかして、もしかして。これ雪山に落ちてるね。いいね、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 いいね。いいね。あ、バイクがある。動かねえかな。動かねえか。こいつ倒したいな、ちょっと。いっか。あれ、クマ？何？オラウタン？やばいな。あれ、ダメだな。あれ、ダメだな。避けたいけど、方角を見失いたくない。犬も通りたくないよね。やばいね。あー、ここ通るのやだ。見つけないで。俺のこと見つけないで。スタミナ使わない方がいいな、ここで。ここら辺だよね。おお、まだ出てる。まだ煙出てる。ありがてえ。地雷ないよね。犬いないよね。よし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 。よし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 。これはでかいぞ、多分。このバージョンのこれはでかいぞ。しかもトレーダーの近くでしょう。ちょっとトレーダー寄ってくるか。設置できるものなんもねえな。よし。トレーダーにちょっとアイテム置いてこよう。びっくりした。キャーンブーシ。あ、フォージ生きてるんだっけ。そうだっけ、そうだっけ。木がなくね。絶対頑張ってもらって。
なんか今ゲージが出てたね。あれがヒートゲージかな、もしかして。で、セキュアチェストを作りまして。とりあえず一通りね、アイテムをしまおう。ウェア、よしよしよし。スタミナはまだある。さあここで俺の運が試されるぞ。頼むぜ頼むぜ、来い。どうよどうよ、何これ。アンアスト Now that's a nice ass following you the your journey can carry your inventory for you。 え、本当か、インベントリーフォーユー。本当に？おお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 。ちょっと。キャボーイフォロー。マジか。インベントリー。ちょっと待って、これちょっと今使わなきゃよかった。俺今。育てるのが整ってないよ、俺。ちょっとマジックポケット、レッツルックユアバックパック、ステアンディフューヒア。ちょっと待って、今じゃないよお前。あ、戻った、よかった、戻った、よかった。ふう、でこれはスパーキングワイヤー、よかったー。今じゃなかったんだよ、ドンキー。あ、でも、当たりきたね。超当たりじゃねえ、これ。この、色がね、書いてなければ、俺、なんだこのゴミが、とか思ってたよ、正直。でも、色がついてたんだよ。色がついてた。から、もしかして、一応説明的には、同じの代わりにアイテム持ってくれるよ、みたいなこと書いてるんだよ。後ろをついてきて。マジ神かかってるけど、とりあえずこいつの餌とかあんのかな、わかんないな。で、餌とかわかんないんで、動物育てられる環境になるまでちょっとだけ待とうかね。ちょっとだけ、うん、でなんか面白いのないいうもの。 If you break it, you buy it.これ欲しいね、やっぱり。思い出したんで、クーラーボックスが作りたいんだよね。これ意外と金になるんじゃねえの？確か、そんなこと書いてあった気がする。エクスペンシブみたいな。タバコ、嗜好品だから高いよみたいな。You're not bringing counterfeit money in here, are you? はい。買ってくんねえのかよ。エクスペンシブ言うてたやん、お前。ミニバイクのレシピがある。これは絶対必要だろ。これ絶対必要だろ。買えねえ。待って。何日？でも図書館いっぱいあるから、もしかしたらいける気もするよな。リストック7日だって。これは稼げる。じゃあとりあえずどうしよう、そんなに遠くでないところに拠点構える。一回この町、いや、ここだろやっぱり。ここにセトルメント作って、多分プラントが発電所だとしたら発電してこっちに電気持ってくるみたいな。でこっちが爆発するのかはどうかわからんから、クリアリングしてある程度の距離は
ここら辺に拠点構えたいんで、ここチェックしに行こっか、方角的には。なんか持ってく、これ持ってこっか。アボカドも1、2、これぐらいでいいかな。お金あんじゃん、83だって安い。とりあえず持ってく必要ないよね今ね。うん。で、水と、なんだ、粘土も取って帰ってこないといけない。お前いつの間に俺に寄ってきてた。よし、来た。ナイフって俺前持ってなかったっけ？もうどっかに落としてきたんだっけ？これ漁るの怖いんだよな。うえい、おいおいおい、よし、やばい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 、早い早い早い、スタミナがない、スタミナがない。よし、ナイフなくね、ナイフなくね、骨がなくね。ちょっとゾンビ倒さなかったっけ、ゾンビ倒さなかったっけ。骨ない、骨なしゾンビとか聞いてねえし、骨のないゾンビとか聞いてねえし。蜂蜜じゃねえんだよ、蜂蜜めっちゃ出るやん、そういうこと。回復薬はないのね。ストレスが、スタミナもない。はよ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 、骨になれ、はよ肉になれ。回復がしてない、関係ねえな。は？骨が出ねえ。骨が出ねえ、もう無理やんこれ。無理やり解体するしかないじゃんこれで。せっかく刈り取ったのに。見てよ、肉全然出ねえし。もったいねえ、最後の最後に出た。で、HP がめっちゃ食らいまくったっていう。どうしようか。刺されもあるし、なんか雪山の上に建物があるね。建物行きたくないな、もうなんか変な建物、変なことが起きるから。ハンティングナイフのレシピも必要だな。蜂の確率高くね？またいる。ダメだな、ここ暮らすのにはちょっとハイリスクだな。
シャンパン。ペインティングって何？なんだっけこれ。ペインティングやん、やっぱり。何？絵ってポット。HP がやっぱり砂漠に行くしかねえな。砂漠に住むしかないわ。危険すぎるわここは。蜂蜜率が高いんだね。だからあんだけ危ないんだね。蜂が出てくるんだ。なるほど。それならあんだけ蜂が出てくるのも理解だわ。リスクかな。走ってくるな、こいつ。なんで草がこんなにバサバサ切れていくの。よし。何だったんだろう今。草がどこか消えてったんだけど。方角見失ったわ。あっちだわ。やだな。多いな敵が。スタミナ回復しよう。いやもう見つかってるわ俺。よし。ちょっと待って、ブレードウェポン、あ、これ取れる。ブレードウェポンのこれ取ろう。ブレードなんだよね、本当にこれ、スピアって。ブレードウェポン。これ取ろう。スタミナの減るやつ。やばい。負けるかな。負けそうだね、この距離だったら。逃げた。で、あそこが俺が死んだ場所。なんか来てる。とりあえず丘の上行ってみようか。おお、豚や、びっくりした。やばい。サボテンに殺されたくないよ。よし。夜が近い。水があるね。あれも。棒作ろう。クロス棒も作りたいな、そういえば。水があるな。めっちゃなんか頭おかしくなってるよ。この感じだと
あそこがいいかな。意外と距離があるな、ここからこっちまで。水辺に住むか。水辺に一回拠点構えてちょっとずつ移動していくか。いやーでもフォージがあそこにあるんだよな。でも雪山に住むのはちょっとあの動物がいるから、犬みたいな、なんかハイリスクだな。布持ってくるの忘れたのが痛い。あそこの混じってる場所行こっか。ピザがあるかもしれない、俺がいつも好きな。ヘビか、いで。あーこっちもいるやん。なんか何がない、木がないんだっけ。ライオン、トラがいるのか。ここはなんか来てる、なんか来てる、なんか来てる。ウィッスルって笛か。レモンシードいいね。あ、これ破けばいいじゃん。ライオン、ライオン、トラ、ホワイトタイガー。なんで草、よし、夜になる、夜になるまであの家制圧できるかな。よし、あの家まで行けるかな。意外と距離あったかも。あそこいいね、あそこ、あそこに住もう。よし、ここら辺に、もうフォージもここら辺で自力で作ろう。ちょっと一回ベッドロールここに設置するか。
あら、町に帰ってきたのね。まあいいんじゃね、ここ。じゃあ、あの家さ、フォージなかったっけ？俺一回入ったよね、あの家ね。あ、全然ここでよくね？町の近くで。ちょっとあのフォージの家もう一回覗こう。フォージなくなってるんだっけ、フォージの家から。そうだ、これ作れなくなってたんだよ、忘れてた。やっべ、走ってきてるあいつら全部。横に逃げよう、横に。やばい、ハンテッドなんだけど。無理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 。やばい、うわ、あぶね、あぶね。HP が16しかないんだって俺。よし、とりあえず一回置こう。怖かった。よし、よし、ペットロールもう一個作ろう。草がない。待って、空が赤いんだけど。フェラルとか言わねえよ。え、ちょっと待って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 、そんなわけない、そんなわけない、そんなわけない。は？いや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 、そんなわけあるかい、そんなわけあってたまるかい。うわー、雲とかまでいる。あー、空赤くないじゃん、気のせいじゃん、よかった。 HP が11なんだけど、なんで減ってんの。あ、これのせい？ヘルス 0.5 エブリ10セカンド、やば。あー、ペンキラーとかないじゃん、ペンキラーとかないじゃん。うわ、ゾンビめっちゃいる、ゾンビめっちゃいる。よし、持ってねえのかよ。よし、これこれで。クリアしたよね、俺ね。2階にゾンビいたら俺アウトだからね。キュッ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 
なんだけども、このままじゃ俺 HP がなくなる。何これ、ダビットスネーチアンチベノム、スネークアンチベノム、へえ、これだ。ガーリックエクストラック無理だよ。どうしよう俺。延命処置をするにはさ、 HP 回復しないといけないっていう。どうしよう。HP 回復するためには、あれを漁りまくるしかないっていう。なんか HP 回復する手段ないの？これ？ヘルスナッツ取る。そこが10上がるよ。こんなポイントこんなに振りたくねえよな、今。どうしよう。マイニング。とりあえず、拠点は、ここの水辺にしよう、ここの水辺に。ね。ここの水辺にして、これはちょっと、置いとこう。ほっとこう。こっちもほっとこう。とりあえず住める場所を探さないと。ホワイトってなんだよ、ホワイトって。あれか、白いの倒したところか。この死体はいい、もう回収済み。ここやな。お出かけしたいけど、まあ、夜の間これ休んで、左下の、疲れゲージだね、多分。このピンクのやつ、紫のやつ。疲れゲージだと思うんで、これがマックスになるのもあと。暗すぎて何も見えねえ。はあ、これきついな。あと4分続くよ。10秒で 0.5。20秒で1。20秒で1。60秒で3。1分で3減る。サザンが3412HP 減る。ギリギリ生きるな、これ。ちゃんと。ギリギリ生き残りますね。喉乾いた。スタミナフルネス、ウェルネス。喉乾いた。ミルクかジュース。お、アップルミルクシェイクとかある。ブルーベリージュース美味しそう。HP を回復するのが、なんかないのかな。コンポーズドフライ、増える。で、傘の膜は普通に傘のやつでしょ？ウェットネス、濡れてるだけでしょ？で、体温下がってくよ、みたいな。大丈夫、厚着してるから。ヘリトランプ。ここにこうやってあるんだ。へえ。分かれて見たことなかったね。全部まとめて見てたもんね。ヘルス、エイド、バンデージ、レシピ、ファーストエイドキット、ないね。
回復系はこれいつもと一緒かな、もしかして。つかペインキラーさ、あっちにあったのにな。多分あれから拾ったよね、ドロップから、サプライから。これ何だって、だってってこれ何に使うの。ジュース、ミルクシェイク、アイスクリーム&ケーキ。ケーキ、わお、お、何何何何、やばいんだ。エリアメールだって。台風ね。準備、避難準備、高齢者等避難開始。やば、暴風警報、波浪警報、全域に対し避難準備だって。いやいやいや、俺今の家の方が安全だから大丈夫。コンクリートの最上階ですわ。あ、お腹空いてる、やべ、これ食べよう。この銅を作るためのあれが必要だね。これか、シュガード銅、フラワーとエッグとローシュガー、シュガーケーンも必要だね。シュガーケーンはトウモロコシじゃない。逆になってる。サトウキビ、サトウキビ、フラワー、フラワー、フラワーは何、フラワーは麦って英語でなんて言うの、ウィート、何これ、ウェポンワークベンチユーザーマニュアルだって。スクラップ、レシピ、アクエリウム、水槽、なんかヤバそうなゾンビの声聞こえる。メカニカルパーツとかも必要だね。よし、じゃあ今回40分ぐらい経っちゃうんでここで終わりにしましょうか。今回は死んでない、死んだ気がするな俺。死んだっけ、死んでないっけ、わかんない、もう最近死にすぎてよくわかんない。とりあえず次回はこれ作りたいな。次回はやばいな、食べ物がないな。あ、これがあるじゃん、これが。疲れ取れたね完全に。次回はどこだっけ、これ、ここの海沿いに行って拠点構えましょう。片一方水にすればそっからはゾンビ攻めてこないはず、え、だよね、ゾンビ攻めてこないはずなんで、防衛するラインが減るはずです、半分ぐらいに。それでいこう。というわけで今回もご視聴ありがとうございました。セシカでした。チャンネル登録していただけると嬉しいです。あと動画の説明欄に、プレイリストありますので、使ってくださいな。HP がめっちゃ回復してるわ。どれだよ、これか、You recover some food that's great for your tooth。 違う、今 HP めっちゃ自然回復してたやん。あれ、気のせい回復してたのって。
気のせいっぽいね、回復してたのは。うん。ストロングマインド。レジスタンスとスタン&メンタルストレス is higher than usual。というわけで強くなってるっぽい、ストレスに対して。で、スタンしないんだって。あ、スタンしないわけじゃない。スタンしにくくなってるのかな。スタン。いいね。というわけで、じゃあ今回もご視聴ありがとうございました。静止画でした。